山下部長、何？この小さいエアコン何ですか？これ？はい。これエアコンじゃなくて、はい。ロスナイっていうね。ロスナイ。そう。これな、一種換気ってあるやんか。はい。それの機械なんやけど、まあここで吸ったり吐いたりってこうしてて、一番コンパクトなやつなんやね。だから中には小屋裏にこんな大きい機械をポンと据えるタイプとか、いろんなタイプがあるから、それはね、用途に合わせて使い分ける方がいいと思うで。あ、そうなんですね。なんかもしどれがいいか迷った時って、山下部長に聞いたらいいですか？そうやな。